BTS の楽曲「エアプレインパート2」。今日その日本語版となる新曲ミュージックビデオが公開されました。この楽曲は韓国でも発表されていますが、ミュージックビデオを制作したのは日本語版が初めてです。今回のミュージックビデオでは大人な僕たちを見ていただけると思います。新曲は来月7日発売です。以上、スポタメでした。